熱海市の去年1年間の宿泊客数が4年連続で300万人を超えました。熱海市によりますと、去年1年間の宿泊客数は前の年の307万1105人を 0.7% 上回り、309万3252人となりました。300万人を突破したのは4年連続で、統計を取り始めた2001年以降、2番目の多さです。熱海市内の宿泊客数は、リーマンショックや東日本大震災などの影響で、一時は230万人台まで減りましたが、2015年に300万人を突破して以降、大台を維持しています。去年は7月の台風12号の高波被害などの影響で、夏の繁忙期は落ち込んだものの、年間を通じて多くの観光客が訪れました。熱海市によりますと、今年は複数のホテルの新規開業や静岡デスティネーションキャンペーンなどの観光企画があり、さらなる増加も期待できるとしています。